はい、皆さんこんにちは、島田祐介です。今日もやっていきたいと思います。今日のテーマはですね、財形貯蓄制度についてお話をしたいと思います。財形貯蓄制度って皆さん聞いたことありますかね。よく新入社員とか会社入った時に会社の先輩とかからですね、まあ財形は入っておいた方がいいぞみたいなことを言われるケースあるかもしれないんですけど、簡単に言うとですね、まあ、お金を貯める手段の一つとしてこの財形貯蓄制度っていうのがあります。で、まあ、具体的にはですね、何をできるのかっていうのを今からちょっと紹介をしていきたいと思うんですけど、まず今日のポイントはこちらです。ドーンと前に出てますが、まず財形貯蓄制度って何なのかっていうお話をするのと、財形貯蓄制度のメリットとデメリットについて今日はお話をしていきます。でですね、まあ、簡単に言うと、財形貯蓄制度って給与から天引きされます。会社が給与から天引きをして、会社が提携している金融機関にお金を預けますよ。要は強制的に、給与から引いて銀行にお金を預けるので、まあ、自動的にお金が貯まっていきますよっていうのがこの財形貯蓄制度の仕組みになります。もう本当にこれだけです。なので例えば、どうしてもお金を強制的に残したいっていう方とかはいいような制度になってくるんですよね。で、実は3つ種類があります。それがこちらです。ドンと上げてますが、一般財形貯蓄っていうのと、財形住宅貯蓄、そして財形年金貯蓄っていうのがありまして、まあ、3種類なんですけど、基本的にこの一般財形貯蓄は、まあ、目的は問いません。お金は貯まっていきますけど、別に何に使ってもいいですよっていうふうに決まっていて、目的は別に自由です。で、その代わりこの年金とか住宅は目的が、まあ、例えば住宅を買うための貯金とか年金として貯金をしていくっていうような仕組みになってます。じゃあ次、メリットをちょっと見ていきたいなと思うんですけど、財形貯蓄制度の最大のメリットはお金が自動的に貯まるところです。もう本当にここだけと言ってもいいかもしれないです。お金がどうしても貯金できないという人はもうこの制度を使った方がいいです。でですね、その他は、まあ、一応あるんですよ。例えば住宅財形とか、年金財形は、まあ、目的のために利用するんであれば、例えばですね、550万円までの利子に関しては利子にかかる税金は非課税ですっていうのがあるんです。でも家を買うときにですね、10倍まで4000万円が限度なんですけど、財形住宅貯金だとその提携している銀行から住宅ローンが組みやすくなったりしますよとか、金利の優遇がありますよっていうのが一応メリットとしてあります。なのでまとめると2つなんですよ。550万円までは利子が非課税になるというのと、住宅ローンとかが、まあ、受けやすくなるっていうのが今回のこの財形貯蓄制度のメリットなんですけど、まあ、次にですね、デメリットをちょっと見ていきたいなと思うんですけど、まあ、本当にこう今メリットをお話ししたところなんですけど、そんなにメリットが感じられないっていうのがデメリットなんですよ。まあ、難しい話かもしれないんですけど、例えば利子にかかる税金が非課税なんですけど、そもそも今定期預金やってってもそんなに利子ってたまんないんですよね。なのでなんかこう昔はすごい良かったんですよ。金利が定期預金何パーセント5%とかつくときはお金が利子で貯まってったんですけどね、今ってもうそんな 0.0 何パーセントとかいう時代なので、正直お金がたまらない。それなのに550万円の利子が非課税になりますって言われても、そんなにメリットを感じないんですよね、我々は。なので正直そこまでメリットが、そもそも財形貯蓄制度を使うかっていう話になってきてるんですよ。例えば財形住宅に関しても、住宅ローン組みやすくなるとか、金利が受けやすい、金利優遇受けやすいみたいな話あるんですけど、そもそもネット銀行とかマイナス金利なので、住宅ローンどこで組んだって今金利安いんですよね。だからそこまでこう財形組んでるから住宅ローンのメリットがあるかというと、正直全然ありません。でしかもですね、イデコとか、このチャンネルでもご紹介してるんですけど、イデコとかやると、まあ、ニーサもそうですよね。ニーサの場合はもう非課税枠ありますけど、イデコの場合はいわゆる確定拠出年金なので、全額所得控除使えますよっていうようなメリットもあります。でもこの財形貯蓄制度って別にそういう所得控除があるわけでもないので、まあ、そう考えると、こう別に金融商品としてそこまでなんかお得なのかなというと、結論から言うと別に入らなくていいんじゃないかなっていうお話になってきます。ただ
なんでこの財形貯蓄制度を、使った方がいいかっていう、まあこういう人は使った方がいいですよっていうのは、本当にですね、貯金をしたい人です。まとまってお金が入ってきます。だいたい給与25日とか、まあ、辻日とか、まあ、10日の人もいるかもしれないですけどね。入ってきた時にもうお金入ってきたらもう僕は全部使ってしまうんですという人は、財形貯蓄でも強制給与が入ってくる時にはすでに貯金に回ってると。もうこれめちゃくちゃいい話ですよ。あの前262っていうあのお金の貯め方の話をしたんですけど、自分で金額設定できるんで1割でもいいです。給与の1割はもう先に自動的に財形の方に回すっていうのをやっておくっていうのでも、そういう習慣ができるかもしれないのでいいですね。 でもいやいやと、僕はもう勉強してるしちゃんとこういう運用したいんだっていう人はイデコとかニーサに回して投資信託とかで稼いだ方がいいんで、あくまで本当にこのお金を貯めたい人向け、僕はあまり勉強もしたくないでも貯金しないといけないっていう人はこういうのを使った方がいいですよっていうのを今日話をしたいと思います。これちなみにですね、あの解約するときに、総務の人とかに言わないといけないんですよ。財形やめたいですって。なんで人一応こう抑止力が働きますよね。なんか人に言わないといけないから、なんかこの人あ財形やめるんだみたいな、ちょっと自分のこう一個抑止力になるかなと思うので、まあ強制的にお金を貯めるっていう意味ではいい制度かなと思って、あの僕の会社でも一応財形やってますけど、まあ、そういう意味でやってます。お金を強制的に貯めたい人向けにやってるっていうので捉えてもらってるのかなと思います。ということで最後のまとめはこちらです。まずお金を貯めるには最適な制度と。で、まあ、種類によっては550万円までの利子が非課税になりますと。まあ、今は定期と住宅ローンが低いんで、そこまで のメリット、そこを求めるんだったら意味がないよと。勉強してるんだったら投資信託とかイデコとかに回しちゃった方がいいですよ。ただお金を貯めたいんだったら財形制度はありですというのが今日の結論になります。ということで Twitter でも情報発信してますので、ぜひフォローの方よろしくお願いします。また YouTube チャンネル登録の方よろしくお願いします。また会いましょう。